あ、そうなんですか。で、あ、向こうに出張しか今まですね、タイヤ変えちゃって。あ、新しいですか、タイヤ。タイヤ毛がついて。おお、じゃあやる気十分だ。いい映像撮れたみたいな感じするな。これさっきの本当にインチキ画像でした。ここまで来たらこうなんかやってるのね。